2012年4月20日、秋田県にあるとある熊牧場で従業員2人が熊に襲われ命を落としてしまうという痛ましい事故が起きました。なんと展示されていた熊数頭が牧場内に逃げ出してしまったのです。この事故はテレビでも特集されたので知っている人も多いのではないでしょうか。今回はそんな熊事故について解説していきます。事件が起きたのは秋田県鹿角市にある八幡平熊牧場。鹿角市の中心街から南に約30キロ離れた場所にあり、国が保有している森林、国有林内に建てられた熊の動物園です。近くには八幡平温泉の温泉施設がいくつか建っており、牧場に沿うように国道341号が通っています。1987年7月16日にオープンし、たくさんの人を楽しませてきました。ヒグマ、ツキノワグマ、コディアックヒグマの3種類のクマが34頭この牧場で飼育されていました。牧場内に販売されているおやつや餌を購入すればクマの餌付けを体験でき、さらに園内には釣り堀が併設されており釣りも楽しめるなど、動物園でありながらまるでテーマパークのような観光牧場施設でした。牧場の中には複数の使用場があったそうです。料金もとてもリーズナブルで大人500円、小学生以下だとたったの300円で熊を間近に感じられる施設となっていました。この熊牧場は一年中オープンしているわけではなく、10月から4月の間は熊の冬眠期間のために閉園していました。今回の事故はその閉園中に起きてしまった事故です。悲しいことに従業員2名の命が熊に奪われてしまったわけですが、この熊牧場を知っている人は口を揃えて、あれじゃ熊が人を襲っても仕方ないというほど熊たちは劣悪な環境で飼育されていたのです。被害者は本当に従業員たちだけなのでしょうか。それでは事故の全貌を詳しく解説していきます。2012年4月20日午前8時ごろ、従業員3名が春の営業再開に向けて出勤しました。3名は事務所でテレビを見ながら30分ほど談笑した後、業務を開始します。男性従業員は通路の除雪作業を、残り2人の女性従業員は餌場でクマに餌を与えていました。業務を開始してから約1時間経った午前9時半頃、除雪作業をしていた男性の耳にクマが逃げたという女性従業員の叫び声が聞こえてきました。その叫び声を聞いた男性はすぐに作業を中断し、餌場で作業をしていた女性従業員のもとに飛んでいきます。するとそこには恐ろしい光景が広がっていました。叫び声を上げた女性従業員が逃げ出したクマに襲われていたのです。そしてその近くにはもう一人の女性従業員が倒れていました。男性従業員は倒れている女性従業員に駆け寄り声をかけますが、返事が返ってくることはありませんでした。すぐさま男性従業員は施設の外へと逃げます。そして経営者に連絡した後、午前10時過ぎに119番通報をしました。通報が入りすぐに警察、救急車、そして地元の猟友会会員が現場へ駆けつけます。警察らはまず国道側から牧場の中の様子を確認しました。するとそこには目を背けたくなるような恐ろしい光景が。女性従業員を取り合うように引っ張り合う熊の姿、そしてその近くにはピクリとも動かない女性従業員の姿がありました。さらに数頭の熊が運動場の壁を乗り越え牧場内に逃げ出す瞬間も消防署員が目撃しています。まずは女性従業員の救出を優先とし、正午過ぎに県警から地元の猟友会に対し熊の始末命令が下されました。すぐに猟友会会員数名らによって熊の始末が始まります。牧場内に放たれた熊はなんと6頭。猟友会会員らはまず脱走場所である運動場付近をうろついていた体長 1.5 メートルほどの熊を始末します。するとこっちにもいるぞと声が聞こえてきました。すぐにその場へ向かうと、そこにいたのは1匹目よりさらにでかい体長2メートルのヒグマが2匹。1匹は始末に成功しますが、2匹目のヒグマは立ち上がり仁王立ちの状態で威嚇してきたそうです。猟友会会員はすぐさま2匹目も始末し、合計3匹のクマの始末に成功します。残りのクマは3匹です。その後餌場近くをうろついていた4匹目を発見し、猟友会会員数名で囲み始末しました。残りのヒグマは2頭ですが、この2頭が餌場であるプレハブ小屋に隠れてしまったため作業は難航します。そこで猟友会会員が取った行動は、重機でプレハブ小屋を壊すという大胆なものでした。1人が重機を操縦しプレハブ小屋を壊すと1匹が小屋の中で絶命していました。残るクマは1匹なのですが、なんと小屋の中を確認するために近づいた漁師さんの近くに最後のクマがいたのです。その距離はたったの5メートル。
そしてヒグマは漁師さんをめがけて飛びかかろうとしました。ですがすぐさま漁師さんは目を見開きクマをにらみつけます。するとクマは襲うのをやめて後ずさりしました。すぐに襲いかかっては来ないと読んだ漁師さんはすぐさま重機に乗り込み、車内から最後のクマを銃で撃ち始末したのです。そして牧場内に逃げ出した6頭のクマ全ての始末が終了しました。全てが終わったのは通報から6時間後の午後4時でした。すぐさま女性従業員らは病院へ運ばれましたが、すでに絶命していました。どちらかを判別するのが難しいほど被害者2名の状態はとてもひどいものでした。そして同じ日に死亡解剖が行われます。クマが逃げたと叫び声を上げた女性の死因は頸椎損傷、もう一人の女性従業員の死因は外傷性ショックだと判明しました。その後始末をしたクマの内臓を調べてみると、胃の中から握り拳ほどの大きさの肉片や毛髪、胃液で変色した衣類などが発見されました。そして最悪な結末を迎えてしまった本事件から約2ヶ月後の6月9日、経営者の男性と事故が起きた瞬間、その場にいた男性従業員の2人が逮捕されました。容疑は業務上過失致死です。ではどうしてこの2人が逮捕されることになったのでしょうか。それはこの2人の行動によって女性従業員2名が命を落としてしまったと考えられるからです。今回の事故が起きてしまった原因として考えられるのは牧場の劣悪な飼育環境です。実は事故が起きた2012年の秋に牧場は閉鎖することが事前に決定していました。閉鎖することになった原因は業績不振により経営を続けるのが困難だと判断されたからです。本州随一の熊牧場と書かれた看板を設置してはいましたが、客足はどんどん遠のき、経営は火の車状態だったようです。建物の老朽化が進むのに対し修理できるほどの売り上げがないため、施設内はさらに老朽化が進んでいってしまっていました。さらに経営不振の弊害を受けたのは建物だけじゃありません。熊たちもです。恐ろしいことに牧場にはもうすでに熊たちの餌を買うお金すら残されていなかったのです。そのため牧場は大館市にある市立総合病院から入院している患者に出された食事の残飯約50キロを週3回無償で提供してもらっていました。ですが周囲の人はこの食事量について足りているようには見えなかったと証言しています。実際牧場で飼育されていた熊たちは本当に熊なのかと疑われるほどみんなガリガリに痩せていました。十分なご飯を与えられていないので栄養失調で歯や爪はボロボロ、さらに与えられたとしても熊同士の間で餌の取り合いが起き、子熊などの弱い個体は餌を食べることすらできなかったそうです。空腹のせいで常に熊たちは気が立っており、これではいつ人を襲っても仕方がないと言われていました。来場者が牧場内で買ったパン1枚を熊たちにあげた際、みんなでそのパンを奪い合っていたそうです。ちなみにそのパンはカビが生えていたそうです。そんなものでも牧場側は販売していました。そして熊たちもそんなものでも餌だと命がけで奪い合っていたのです。残念ながら問題視されていたのは食事だけではありません。熊の冬眠にも問題ばかりでした。敷地の広さと熊の数が釣り合っていなかったため、牧場側は十分に寝床を用意していなかったのです。そのため寝床がない熊は冬眠することができず、ノイローゼになってしまいました。ノイローゼになってしまった熊は檻の中をうろうろとさまよっていたそうです。加えて無計画な繁殖により子熊が食べられるなども起きていたという話もあります。このような劣悪な飼育環境から熊がいつ人を襲ってもおかしくないと言われていました。さらに経営難によってこの牧場内には従業員が3名しかいなかったのです。驚くことに全員が65歳以上の高齢者、従業員を雇おうにもお金がありません。よって熊についてのきちんとした知識を持った人間を雇うことができず、たった3人の従業員で34頭の熊の管理を行っていたのでした。経営者もコロコロ変わっており、今回の事故で逮捕された経営者は他にも仕事を手がけていたため、牧場には月に数回しか現れなかったそうです。さらに経営難を理由にその年の秋に牧場閉鎖が決まっていましたが、閉鎖した後について経営者は熊に餌を与えるのをやめ、熊同士で争わせる自然淘汰を考えていたことが分かっています。つまり日頃から熊たちの餌が十分でないことは分かっていながら、あわよくば熊同士で争ってくれればいいと思っていたのかもしれません。その結果熊たちは餌を求め、従業員を襲った後は餌を取り合うように彼女らを奪い合っていたのです。ではどうして熊たちは高さ 4.5 メートルの壁を越えることができたのでしょう。それには男性従業員が行っていた除雪作業が大きく関係していました。
先ほど紹介した通り、従業員は全員65歳以上の高齢者。若者であれば除雪作業もお手の物かもしれませんが、高齢者には大変な作業です。そのため男性従業員は雪を処分するのに楽な場所を選んでしまったのです。それがクマが逃げ出した場所、運動場でした。運動場は仕切りが設置され3つの空間に分けられていたのですが、その一部にクマが水遊びできるようにプールが設置されていました。男性従業員はそのプールの水で雪を溶かそうとその場所に捨てていたのです。ですが男性が思ったより雪が溶けず、どんどん積もってしまい壁際に雪山ができていきます。その結果、クマが積もった雪山を利用し壁を乗り越えてしまったのです。よって警察は安全確認を怠ったとして牧場の経営者と除雪作業をしていた男性従業員を業務上過失致死の容疑で逮捕しました。経営者は取材に対し、雪山があることに気づかなかったと話し、男性従業員は取り調べで運動場に雪を放棄していたことを認めています。逮捕された経営者と男性従業員は略式起訴され、罰金50万円の略式命令が下されました。行政処分については牧場が事故後閉鎖されたため見送りとなりました。牧場はこの事故に伴いすぐさま休園、6月に閉鎖されました。では残されたクマはどうなったのでしょうか。閉鎖している間にクマの2頭が共食いによって命を落としてしまいます。その後のクマたちについては経営者の思惑通り自然淘汰の計画が遂行されそうになったり、県による処分など様々な案が出されます。ですが処分によって観光に影響が出てしまうことを恐れた秋田県警が県による処分決定を引き延ばします。そんな中、日本クマ森協会や地域生物会議アライブなどから支援金や支援物資が送られ、県からも非常勤職員が派遣されました。最終的にはクマをきちんとした環境で飼育しながら県主導でクマの受け入れ先を探すことに落ち着きました。秋田県はクマの受け入れ先を探すにあたってまずは日本動物園水族館協会に協力を要請します。すると茨城県と高知県にある施設からツキノワグマ限定で受け入れ可能との連絡を受けました。さらに8月23日には北秋田市にある日本で唯一自治体が設置したクマ牧場、アニクマ牧場が全頭受け入れを申し出たのです。ですが受け入れにはアニクマ牧場が抱えていた牧場施設拡張や財政問題など全てが解決してからとのことでした。それを聞いた秋田県はすぐに牧場に対し出資、おかげで新しい施設が建てられ、そこで牧場のクマたちは飼育されることが決定しました。2012年にはツキノワグマの移送を開始し、2013年にはヒグマの移送、そして2014年1月には牧場にいたクマ全頭の移送が完了し、クマクマ園という名前でリニューアルオープンし、今回の事故は幕を下ろしました。女性従業員2人の命が奪われた今回の事故、悪いのはクマだったのでしょうか、それとも人間側なのでしょうか。ぜひ皆さんの意見をコメント欄にて教えてください。ご視聴ありがとうございました。